しくて、なんかそのなんていうんですかね、まあ、僕とジンさんが、僕が20、ジンさんが21個上で、若いながらの良さを引っ張り出してくれたというか、そこのなんか、なんだろう、新鮮さじゃないですけど、それをすごく杉原さん自体も楽しんでくださってたかなと思って、なんか稽古場でもすごくこう笑顔が溢れる現場で、稽古場ですごく楽しくピラデスという役に向き合うことができましたし、なんか本当に楽しかったっていうのがすごく大きいので、今回もすごい楽しいです。ぶっ飛んでんなと思ってなんか国生さん、杉原さんって結構ギリシャ悲劇の時にラップ入れたりダンス入れたりって、すごくこう発想が飛躍していらっしゃるというか、まさかそれをみたいなことをこう結構いろいろやってらっしゃってて、でオレステスの時は舞台もほぼほぼ装置がなくてっていう感じでやってましたし、今回は初老かと思って本当に大丈夫かなっていう不安は結構ありますけど、でも杉原さんならきっとなんとかしてくれると思って、2人かっていうのはちょっと寂しいなというか、やっぱり今までやらせていただいたのは結構大人数でキャストさんがいてっていう形では多かったので、その時のその舞台面の空白、余白というか、そういう部分をどうしていくものなのか、どうしていくべきなのかとかっていうのは、自分がまだまだ知らない領域なので、そこにこう一歩踏み入れたい、踏み入れるということで、ちょっと不安なところはありますけど、でも南沢さんとはもう、3回目で、はい、今まであのお姉さん役とお母さん役をやっていただいて、まさか今回奥さん役までやっていただけるので、ちょっとテンション上がってますね。こんなこと終わるんだと思って。オレステスの時は衣装合わせがすごくいろいろなアイデアもあったりとか、キャスト様ももちろん多かったのもあって、結構試行錯誤がすごくみんなかかってたなと思って。国生さんの演出をやられた皆さんよくあるあるらしいということを聞いたんですけど、でもすごく衣装のこだわりが素敵なのも